白金で、あ、すいません。白金で犬を散歩させている女子、シャネルのペタンコ靴履きがち、買い取り YouTuber、チエです。エスパドリーユっていう、あの、靴なんですけど、すごい流行ってるんですよ。それをね、結構履いてるんですけど、絶対、あの、ナイキの方が早いです。え、スニーカーです、本当に。私はニューバランスの黒い靴ですね。履いてます。やめて。時計の中古相場 in 銀座編。やっぱり渋谷とか、あの、銀座とか、こう土地柄でもしかしたら何か違う可能性があるので、やっぱりこういう時代なんで、なかなかやっぱり来れないっていうのもあると思うんですけども、見るときって、例えばじゃあ銀座の何店に見に行くっていうだけで終わったりするので、銀座全体の中古ショップ回ることってあんまりないので、見たいっていう方も多いんじゃないですかね。行ってきます。はい、戻ってきました、まあ、全体的に金額はやっぱり少し高いかなっていう印象があります。最初に行ったのがクォークさんに行ってきました。ロレックスのみが置いてあります。ロレックスの何かが欲しいと思って迷われている方は、クォークさんみたいなところに行った方が、新品と、まあ、中古、あの、それぞれありますので、大体半々ぐらいだったかな、比較できると思います。印象的だったのが、まあ、保証がしっかりついているなっていうような感じでした。3年保証と10年保証みたいな形で、独自の保証らしいんですけれども、あの、3年でいいのか10年でいいのかで値段が違ってくるんですけども、それを、あの、お客様ご自身で選べるっていうような感じでした。モデルはですね、スポーツタイプとデートジャストとかで、ちょっとブースが少し分かれていました。ヴィンテージのものも置いてありましたね。ちょっと比較材料として、ロレックスのアイスブルーなんですけれども、ダイヤなしのタイプが、145万円で販売されてました。アイスブルーのダイヤなしなんですけれども、1450万円で販売されていました。なので、まあ、場所っていうところもしかしたらあるかもしれません。このダイヤなしでだいたい100万円ぐらいですかね、100万円弱ぐらい値段が違ってきますので、1000万円以上超えてくると、結構そういった誤差っていうのが結構大きくなってきたりもするので。続きまして、エヴァンスさんに行ってきました。私みたいな業界じゃない方も知っているぐらい有名な、あの、店さんです。 YouTube だとか、あとテレビとかによく出てくるんじゃないかなと思います。やっぱり、あの、品数はすごい多かったです。やっぱり専門店だけあって、高級感がすごいですね。もう時計買ったみたいな気持ちになるようなお店でした。びっくりしたのは、商談スペースがやっぱり3つもあったので、来店が多いんじゃないですかね。若干やっぱり店員さんもこうピシッとジャケット着られてとか、少し固めな感じなので、こうフラッと来て買うっていうような感じじゃなくて、もう買う前提でというか、ウィンドウショッピングっていう感じではないかもしれないですね。一番こう表の手前のところに、ウブロの、それ2019年のモデルだったんですけども、200本限定のクラシックフュージョンというんですけれども、235万円で売られてました。革靴で有名なベルルッティとコラボした時計がありました。まあ、ウブロとかのこう正規店で買うのももちろんいいことなんですけども、限定ものとかに関しては、時計専門店みたいなところで買わないと、もうチャンスがないので、ならではだなと思いました。女性ものの時計もあったので、まあ、女性連れてきても女性もこうやって見て選べるっていうような感じがいいですかね。本当に買うんだったらデートにいいかもしれない。うわ、この人銀座で時計買うんだみたいなね。続いてなんですけれども、米兵さんに行ってきました。1階から4階まで、のビルなんですけれども、時計専門ではないので、そこまで本数っていうのはあまりなかったです。
ただですね、陳列の仕方っていうのが少し面白くって、まあ、時計がまああってその上とかに、まあ、お財布だったりとかバッグだったりとか少しこう交えて置いてあったので、ファッションを、まあ、総合的にこう選べるというか、時計はロレックスして、バッグはグッチとかそういった感じで、その一つのビルでファッションを全部楽しめるので、あの見てて飽きないです。米表さんとかなのですごく名前があの知れているお店さんなので、買い取りとか多分集まりやすいと思うんですね。でなのでトレンドのものが結構あるなっていうような印象でした。 GMT マスター2のバットマンなんですけども、200万円で販売されてました。最後にですね、羅針山に行ってきました。まあ、銀座って言っても結構新橋寄りのエリアなんですけれども、すごい入りやすかったなっていう印象です。ちょっと銀座は仕切りが高いような感じのやっぱりイメージあると思うんですけど、まあ、新橋に近い店舗なんで、なんかこうあのスタッフの方もすごくこうアットホームな感じがしました。でいろいろ気さくにお話しかけてくださって、パテックの話をしたりだとかしました。でパテックがね結構たくさんありましたよ。アクアノートとかもそうですし、ノーチラスもありました。5711っていうモデルなんですけれども、定価が多分400万ぐらいなんですよ。でそれが1200万円ぐらいなので、だいぶねあの売られている金額は高いんですけども、在庫があること自体がすごいです。やっぱり、まあ、生産数が本当にないので、こういったまあ中古業界でも値段がどんどん上がっていってるノーチラスですね。今ね1時でお昼時なんですけれども、多分ここら辺でお勤めの方ですかね、があの男性の方とかちょっとお昼のランチ食べた後にちょっと夜みたいな感じの男性のお客様2人こうなんていうんですかね、楽しそうに時計の話をしていて、プラス店員さんがいて、その男性の方は何って降ってきたと思っていろいろやっぱり見ましたけれども、実際銀座少し金額が高い感じはしますね。ただすごいいい点としては、銀座で時計を買った感がすごいあると思います。うわ高いお買い物したなって、自分にいいものを買えたなっていうような感覚が全部含めてなんかザギンですね本当に。ではためになったなと思った方はチャンネル登録といいねボタンお願いします。なんでずっと言ってくれなかったんですか。ちょっとね、しかもやめて、ね、カメラが回ってる前で指摘すんのやめて。この度のロレックスを選んでくれてどうもありがとう。ご使用の前にこの取扱説明遺書を読んで、ずっと正しく優しく扱ってね。貴重なものにつき転売する人は受け付けません。ご了承ください。